はい、皆さんこんにちは。チームティルクスのトシです。いつもありがとうございます。今日はね、音楽のことじゃなくて、ちょっと全然違うお話をしたいんですけど、若干オカルティックなお話になっちゃうから、あんまり嫌いな人は見ない方が、ね、いいと思うんですけども、最近さ、アドレナクロムってやつがなんか割とこう動画で上がってたりしますよね。ちょっと話題になってるよね。でそれのお話なんだけど、まあ詳しいことはね、他の動画でいっぱいあるからそっち見た方がいいんだけど、まあ、あんまりいいお話ではないですけど、まあ、簡単に言っちゃうと、子供たちをさらってきて、その子供たちが恐怖に怯えた時のなんか血液だかなんだかちょっと分かんないけど、その辺をなんか採取して、それを注射するだか飲むだかすれば若返るという、そういうことね。ひどい話だけどさ、それだけ聞くとね、いやでもそういうことをしてるから若返ってんだよみたいな、そのセレブとかそういう大金持ちのやつとかさ、なようなざっくり言うとなんか、まあそういう話みたいなんだけどさ、まあにわかには信じられないけどさ、でもそういうね、まあ、俺陰謀論とかあんまりね、ちょっと詳しくもないしそんな好きではないんだけど、悪魔崇拝とかね、そういうの、まあ、映画なんかもね、昔からエクソシストとか、そのローズマリーの赤ちゃんとか、なんだシャイニングとか、なんかそういうやつね、オーメンとかね、割とこう見てたりするのはまあまあ好きなんだけども、でそのシャイニングっていう映画があって、それの続編がね、2、3年前だったかな、もうちょっと前だったかな、できたんですよ。もうだいぶ40年ぐらい経ってからかな、なんだけれども、一応続編なんだけど、まあそんなに1を見てないから2が全然わかんないっていうわけでもないのね。まあ2は2でドクタースリープっていうあれだったかな、題名だったかな、一応そのシャイニングの続編だよみたいな形で多少はつながってるけれども、もう別個のお話として あるから、それだけ見ても分かるんだけれども、だからまあまあ面白いんだけれども、その中でさ、アドレナクロムに近いことがね言われてるのよ、出てくるのよ。だからそこがすごい、僕は なぜみんなアドレナクロムのことを言うけども、その映画のこと言わないのかなっていうのがちょっと不思議なんですけど、まあ、もしかして言ってるかもしれないけど、全く同じような描写があるんですよ。っていうのもね、そのシャイニング2の方で出てくるのは、ドクタースリープっていう映画に出てくる方のは、魔女がこう出てくるね、集団が、そういう超能力を持った魔女的な集団が、でそれが力を保つために、魔力を持つために子供をさらってきて、その子供に苦痛を与えるわけよ。で苦痛を与えた時に何かこう口から出てくる、それをこう吸い込むわけね、その魔女たちが。で特別な力を得るという、そういう描写があるのよ。でそれってもう完全にアドレナクロムと同じようなことだよねと思って、その時は、当時見た時は全然そんなこと分かんなくて、おっかね映画って、ただそれだけだったんだけど、最近になってそのアドレナクロムのことを言い出してたのを見た時に、動画見た時に、あこれ同じだな、なんか見たことあんなと思って、あそういえばシャイニングのそのね2の方で同じような描写あったなと、ね、思ったんだよね、でアドレナクロムの話に関しては、この間、自殺した若い俳優さんいるじゃない、若い男性の、あと女性もいたよね、女優ね、人たちもね、そういうことをね、陰謀をね暴いたからね、これから発信しようとしたからね、闇に葬られたとかさ、あとそれを、そういうのをトランプは、暴こうとして、今やってるとかさ、そういう、そこまでいくともう陰謀論になってくるからね、もう、まあ、気な臭くなってくるから、ちょっとあれなんだけれども、さすがにそんなことはこの現代においてね、ないとはね思う、絶対ないと思う。だからそんなものを注射したって若返るはずはないね、そのぐらい俺もね分かるしね、そうだと思うんだけれども、ただなんかこうきな臭いというか、その人身売買とかね、そういう臓器を売るとかさ、そういう方向にはね、もしかしたらね、ちょっとね闇の世界分かんないですからね、分かんないですけどね、魔力を持つとか若返るとか、そっちの方はさすがにないと思うんだけれどもね、まあなんかもしね詳しい方がいましたら、下のコメント欄に書いて、このね、T ロックスチャンネルをね違う、動画にしていこうっていうね、そんなことないんですけどまあちょっと詳しい人がいたら教えてください。はい、そんなところです。ありがとうございました。